皆さんこんにちは、平野です。めちゃくちゃ眠いですね。今もう本当に時刻は夜の12時をもうすぐ回るということで、今日はですね、まあ授業が10時近くまでありまして、そしてその後ね、まあちょっと仕事をちょこちょこっとやっていたらこんな時間になりました。まあ仕事をねちょこちょこっとやっていた後にゴロゴロとしておりまして、こんな時間になりました。今日はね何を話そうかなと思ったんですけど、もうね生きててめちゃくちゃ思うことを話そうかなと思うんですけど、本当にね高圧的な人とか上から目線の人がマジで苦手っていう話ですね。なんでこう高圧的というか上から目線というかそういう感じになっちゃうんだろうなって思います。なんかこう負けたくない欲があるのか、プライドがあるのか、何なんでしょうかね。それをしたことによって誰が得するのかって全然わかんないんですけど、誰が得するんでしょうか。でね、これってやっぱ社会に出てる上で絶対にこうそういう高圧的な人とかっているんですよね。で会社員時代もたくさんそういう人をこうまあ見てきたっちゃ見てきた。で上司と部下っていうのがあって、まあそうじゃない上司っていうのもたくさんいるんですけど、上司というかねそういう風に働いてる会社員の方もいるんですけど、まあ高圧的でなんか人をねレッテルで見るというかバカにするじゃないですけど、なんか見下すような言い方をしたりとかね、そういう方っていうのもいますよね。でもやっぱりこの自分が部下という立場だからっていうことで従わざるを得ないというか、それに対して別に何を言うこともなくっていう感じ、ですよね。今ねこうやって私起業して、まあ、代表理事というこう立場でこう肩書きだけで言うと同じ肩書きの方と会うことというかねお話しする機会っていうのが多いんですよね。でやっぱり同じ肩書きだとかっていう風になっていくと、どうしてもこう上の世代の方が多かったりとかってするんですよね。で男性で上の世代、まあ、いわゆるおじさんなんですけど、本当にねもちろんのことなんですけど、いい方っていうのもたくさんたくさんいます。なのでこれは一概にそうっていうことではないんですけど、本当にね私高圧的なおじさんがめちゃくちゃ苦手で、そういう経験が結構あるからこそ、なんかこうなんだろうな、初対面というかね、とりあえず年上のそういう男性おじさんみたいな人がちょっと苦手な傾向にあるんですよね。これは本当に全員とかそういうもんでは全然なくて、もちろんね尊敬している方もたくさんいるので、全くもって全員が全員じゃないですということは本当に言いたいんですけど、まあ、本当にねそこでねちょっと自分も構えてしまう節というか苦手な節っていうのはすごくあって、なんか私だったらね逆の立場だったら、例えば私みたいなというか女性でこういうふうに一生懸命こう何かをやろうとしていて、でプラスアルファで何かこう教育だったりとかそういったものを良くしようと一女性がねこう頑張っているところに対して、私だったらなんだろうな、それに対して応援をするようなというか、まあ例えばね対応を一つにとってもちゃんとするんですよね。それがなんでそういうふうに上からというか高圧的にというか人をバカにするような形で言ってきたりだったりとか解いてくるみたいな、解くってこう文弁にあれですよこれ後、解いてくるみたいなスタンスですごくなんかねなんかつまんない話をしてきたりとか、なんでそういう風なこう高圧的な態度で接してくるんだろうなって、こっち別に何もしてないじゃんって思うんですよ。私だったらそういう風ななんだろうな、こうスタートアップの若い人たちっていうのがね、もし私がもっともともと年取ったらですよ、スタートアップでこうやって一生懸命頑張ってる人のことを私は絶対バカにしたような態度は取らないし、それこそ相手が話しにくいような形でこっちが空気を作らないって思うんですよ。こっちとしては自分はキャリアもないのは分かってるし、年齢的にだってもう私平成5年に生まれちゃったから今28歳なのしょうがないじゃんって感じじゃないですか。もうこれ以上頑張ろうと思っても年取れないし、まあ年だけでね見てくる人に対してはですよ、年取れないし女として生まれてきちゃったんだからしょうがなくないみたいな、
で、たまたま今この28歳、27歳っていう年で法人を立てて、たまたまこの法人が今この時代でまだ10ヶ月とかだから、もうこれって変えられない事実じゃないですか。それに対して、はい、自分の会社はこうで、自分はこういう肩書き持ってて、自分はこれだけ生きててっていうのだけをバーンと誇示されても、なんかそれってただの時代のズレでしかないって私思ってるので、もうこっちとしてもね、まあでも確かに人生の先輩として私の方が知識がないところもいっぱいあるし、じゃあこれはちゃんとこうおとなしく黙って聞いとくかなってなるんですけど、結局なんかそこで言われることがさっきも言ったように解かれるようなことだったりとか、なんか本当につまんねえ話なんですよ。なんかそこ聞いてねえからみたいな。で、それってただ自分の知識を私に誇示したいだけじゃないのっていうふうに思うんですよね。何もいい形に契約にも持っていけないし、なんか持っていきたいとも思わないし、これから私がどんな利益をこの社会に生み出すとか、なんだろうな、こう利益ってお金だけじゃないですよ。そこも見ないで、なんだろう、そういうことだけを言ってくるというか、ジャッジをして高圧的な態度で自分の持ってる知識といかにその会社がすごいかとかっていう風なのを誇示してくるんですけど、いや、それをされたところで私としては本当に何もプラスにならないんですよね。あ、この会社と取引したくないなとか、この人のいるところでは絶対にいい形での利益は自分の気持ちも含めて埋めないなと思うので、まあそれでね、こう一個思ったこととしては、なんかそういう方って、で、あ、人が活躍することだったりとか、人がね、こういうふうに何か良くしたいとか、そのためにこういうふうにしたいっていうことをまず全くもって聞かずに、なんだろうな、この人の活躍を応援できない人。普通だったら嬉しいことじゃないですか。誰かが活躍するとか、女性が社会進出するでも、まあ、してますけども、今の社会。まあ、何でもそうですけど、こういうふうに若者が未来の日本のために頑張ってるとか、それを素直に、なんだろうな、本当にこう、応援できないって、イコール本当に日本社会だったりとか、この社会のことだったりとか、考える余裕もないような人で、自分のことしか考えてないのかなって思うんですよ。で、そういう人ほど人のことをジャッジするっていうね、まあ自分に自信がないっていうところにね、最終的にこう行き着くのかもしれないです。なので、例えば何かの肩書きに頼ったりとか、年齢っていうものに頼ったりとかっていうのはあるのかなとは思うんですけど、結局何の利益も生まないですよね、そういう高圧的な態度で人に対して偉そうで見下してくる人って。私は別に突っかかりたいとかではなくて、シンプルに傷つくっていう感じ。シンプルに傷つくの、それが。誰かの人生に対しての、なんだろうな、まあ、そういうね、人生のどこかをこうマイナスにしてしまっているっていうのを本当に気づいてほしいと思いますね。本当にこうね、上から目線で高圧的なのって、別にそういうおじさんだけじゃなくて、女性ももちろんそうですし、本当にそれって関係ない、人類関係ないんですけど、普通にこの起業してる人たちの比率だ、日本のね、比率だったりとか、そういう面でそういう風な統計的なところで男性っていうのはしょうがないのかなっていう風にはなるのかなとは思います。どういう風にね、こう統計的にですよ。これは別に私の感情論でそういう人が多かったからじゃなくて、統計的にそういう風になってしまうのは男性で、まあそういった年齢の方っていうのはしょうがないと思います、今の日本の社会構造上ね。でもね、やっぱ傷つく、めちゃくちゃで、年齢とかで物事語られても知らない、マジで。だって私もいつかは90歳とか95歳とかにもなるわけでしょ。その人たちも私みたいに28歳だったわけでしょ、昔って思うんですよ。知らん、そんなの本当に時代のズレでしかない。私は望んでこの時代に生まれてきたわけじゃないし、私がもし40年前に生まれてたらあんたらと同じっていう感じ。なんかね、本当に自分たちの利益と自分たちの名目と自分たちの、なんだろうな、肩書きを守るためだけに人をそうやって攻撃して、本当に日本だったりとか社会を良くしたい人のことを上辺だけで決めつけて攻撃するのって本当にわけわからない。その一言が誰かのやる気を削いでるっていう風にマジで自覚した方がいいと思うとかね。めっちゃストレス
溜まっていっちゃったみたいなね感じなんですけど、なので私もね普段本当にそういった面を気をつけようと思いますし、私が同じ年齢になった時には絶対にそういう態度を私は取らないと思います。自分がされて嫌なことは人にもしないし、したくないし、私は例えばね将来そういう風な若い人材っていうのがもっと日本社会に出て一生懸命頑張ってる、そのために何かこう自分自身にこう言って何かをね言ってきてくれるんだったら、私の経験だったりとか私の知識だったりとか彼らにプラスになる知識を適切な形で教えたいと思うし、しっかりと誰かが嬉しくなる対応をしたいし、誰かが嬉しくなる話し方をしたいし、誰かが嬉しくなる接し方をしたいと私は思う。絶対に否定もしたくないし、自分のことを誇示したくもないし、別に見せつけたいことなんて何一つないので、なので本当に今つくづく学びだと思います。なんかその度にめちゃくちゃ傷つくんですけど、これがね何回あったかなって感じ、本当に。もうその反面めちゃくちゃいい人だったりとか本当に素敵な方々っていうのもたくさんたくさんいるので、なので本当に学ぶことばかりです。まあそういった方々からも、その素晴らしい方々からも学ぶことばかりですね日々。なので私は本当にそういったところからこう教訓だったりとかいいところだったりとかっていうのを得て、また次にこう生かしていきたいなというふうに思います。私はもう他人のことを傷つけたいとも思わないですし、傷つけたくないし、私がこう思っていることと同じようなことを味わってほしくないって思っていますし、何よりもみんなが楽しくて幸せでいてほしいし、自分も幸せでありたいし、感謝ができる自分でありたい。なので気持ちよく人と接するようれるような自分でありたいなと思います。長くなっちゃった、眠いの吹っ飛びました。なんかこんな話してたらね終わり。